顔を開けるよ。両手はみんな。あんまりありませんね。はい。これがダメです。きりない。上がってんの？上がってる。私の持ってるカメラいつも上がってないの。どんかつとんだ。身近ですわ。2匹もらって、もう浜か。入れても出て。ちょっともっと持ち場で、まだまだ釣れんやで。まだまだ釣れるから。このまま行ったらもう何も釣れ分かるもん。ほら、もう一匹もでもかんかい。もう、そうだ。も出て。インドも出て。ガラスも。大きい。はい、ありがとう。はい。